時に心を癒し、時に背中を押す The Alfie のナンバーを紹介していく The Alfie 処方箋です。はい、大阪府のしもしもクロマティさんからいただいてます。はい、処方箋はもう一度君に会いたいです。なるほど。西暦2000年の頃、巷では携帯電話の着メロが流行っておりました。そうだね。大好きだった彼がこの曲を好きだと知った私は、着信メロディー作りに挑戦。へえ。あ、もう一度君に会いたいよ。作ったんだ。作ったの？当時の携帯電話は自作のメロディーを着信音にすることができたのです。うん、そうだね。あ、そうなんだ。そうだね。うん、何度も CD を聞いてはドレミに書き起こし、さらにそれを携帯電話登録用に変換し、着メロを作ったものでした。えらい。そしてついにもう一度君に会いたいが完成。が、彼に聞かせたところ、何これ全然わかんないとのこと。実は曲のコピーは完璧だったのですが、10小節くらいしか登録することができなかったため、サビの部分を全て入れた私はそれを倍速にしてしまったのです。結果、高速のもう一度超君に会いたいが出来上がり、私の頑張りは彼には伝わりませんでしたが、彼からの着信はいつもこの曲が鳴るようにしていたので、今聴いてもあの頃の甘酸っぱい思い出が蘇る大好きな曲なのです。ということですが、いいじゃないですか。ああ、着メロを自分で作れて。そうだね。ああ、そういうのがあったんですね。あなたも作れますよ、ガラケーなんですから。私ガラケーですよ。今どんな音で着信音やってるんですか？着信音はないです。ないんですか？はい。かかってこないじゃないですか。あれです。ブーブーだけ。バイブだけですか？バイブだけです。そうなんだ。はい。こういうのにすると、スマートフォンだと好きな音になりますよ。例えばサンタナだとかブラックマジックウーマンだ。それじゃだって人に迷惑がかかるじゃないですか。なんで迷惑かかんだよ。本番中に鳴らしたり。本番中はこうあの切っとくでしょ。切っとく。だから私も切ってますから。あ、そう。だから一日中。一日中。そうなんですね。桜井不思議だよ。あのね、この人はね、自分が電話をねする時だけオンにするんですよ。そうです。だからね、かかんないんですよ、この人は。繋がんないんです。だって携帯電話って、かけるために俺持ってるんだもん、俺。なぜかっていうと、公衆電話がないじゃないか。そうだよね。ね、俺はだって財布にあれカード入ってんだよ。テレフォンカード。でもなかなかない。使えないんだもん、なかなかないよね。だから俺は携帯を持ってかけて、で、要件が伝わったら電源を切る。切ると。そうすると7年、8年経ってもバッテリーがまだ生きてるっていう。すごい。ということでね。さあ、それではじゃあ処方箋出しておきましょう。はい、24年前、1993年のシングルでございます。The Alfie、もう一度君に会いたい。